皆さん、こんにちは。信長の野望、創造、戦国立志伝。真田軍約4000、対、徳川軍総勢約3万3000。上田城で両軍が激突。その戦いの模様をお伝えしていきます。その前に現在状況の確認。独眼竜、辰のシナリオで初めてちょうど5年が経っています。1589年10月、実際であれば、豊臣秀吉が九州平定も終えており、翌年の1590年に小田原征伐をして北条家が降伏、天下統一という流れなのですが、この世界での秀吉は改正をしておらず羽柴のまま、どの勢力とも同盟、婚姻をしていない、従属もさせていません。そして、完全に四国を平定しておらず、九州もそのまま残っています。長宗我部元親はここ、四条の野島城だけで頑張っています。海賊みたいになっちゃった。この羽柴家、実際と比べると遅れているとはいえ、すべてにおいて他国を凌駕、兵数も約21万抱えています。強い。続いて徳川家。真田家北側の勢力、上杉家とは停戦中。そして北条家とは婚姻関係。兵数は羽柴家の約半分の10万。強い。次に北条家。兵数は約10万。いつも通り。強い。次に上杉家。この上杉の侵攻を上田城で撃退してから、まだ1ヶ月も経っていません。しかし、兵数は約3万を保有。なかなかに強い。そして、これらの勢力に囲まれながらの真田家。上田、沼田を守りながらここまで生き延びてきたわけですが、兵数は約4000。よくよくこの状況を眺めてみたら、絶望しかない。しかしここに、正幸が心血を注いで作り上げた上田城がある。そしてこれが真田丸。上田城における最大規模まで用地を増やし、すべての用地を埋めました。耐久は本来1万2500あるのですが、上杉侵攻で少し削られています。兵数も最大6000くらいまで増えるのですが、大人の事情で2000弱まで減っています。この状況下での今回の戦い。さて、どうなるのでしょうか。徳川方の出陣から見ていきましょう。これは時間経過を表しています。一周すると1ヶ月経過したことになります。来ました。まずは徳川軍2万500の出陣を確認。上田城2000で防ぎきれるのかどうかが不安です。ここで、沼田城城主、矢沢頼綱の援軍を仰ぐことにしました。沼田城の兵を空にすると、上杉や北条の侵攻が怖いけど、上田城を落とされたら元も子もない。すんなり上田城までたどり着けるのかその不安もあるけど、矢沢対2000が沼田城より出陣。徳川軍、先鋒は小諸城から出た井直政。このゲーム、まともに大軍で攻められたら、少数の兵ではどうやっても苦しい。上田城に繋がる複数の街道から、同時に2万が合流してくると、防ぐのは至難の業ということです。ただ、AI はそこまでしっかりと合わせて攻めてこないので、付け入る隙はあります。現在は上田城から出陣させています。上田城から正幸、雪村の2部隊を出陣させます。信行兄さんは正幸の副将につけました。兵数は1000ずつ。時間が進んで上田城の兵は少しだけ回復していました。ここで、徳川家、増援部隊5500が出陣。正幸、雪村不死、対、井直政。他敵部隊が到着するまでに倒したい。この天守を落とされると負けです。上田城の城門はこの4つ。
この2つの門のどちらかが落とされて、敵兵が残っていると、まず、負けることになるでしょう。あと、真田丸はマップ画面ではあったけど、この甲状腺画面ではありません。兵の強さが大幅上昇という効果はあります。これは敵の初期位置です。ここからどう動いているのかが近くに来るまでわかりません。井伊直政は北側の門を狙ってきました。早く殲滅をしたいので、正行に直政の背後をつかせます。上田城は鍛えているので、結構なダメージを与えてくれています。細かい説明は省きますが、各武将の持つ戦法を使って、攻撃力や防御力を上げたり、敵の邪魔をしたり、いろいろやっていきます。勝利をつかみます。逃げるなら今のうちだぞ。やるとしよう。かしこまりました。教えてやる。我が戦を。こちらは400ほど削られましたが初戦は勝利。敵将、捕獲した。次の敵が到着するまで兵を城に戻して回復に努めます。なんと、捕虜にした真田信忠が登用に応じるようです。正行の弟ですが、徳川と真田の間を取り持とうと、ずっと頑張っていた人ですね。我が領内に敵が迫っております。正念場が来たかな。正行、雪村出陣。これは、夜襲に成功。夜襲は知略差があると起こりやすい模様。正行は全武将の中でも知略は5本の指に入ります。夜襲に成功すると、敵は混乱状態から始まるので、大打撃を与えることができます。敵増援が来るまでに倒せるかも。混乱が終わらないまま、戦闘終了。次の戦いからは敵複数以上ですね。戦いが長引いて増援が間に合ってしまうという形。どの武将も決して弱くはない徳川勢。我が軍略、お見せしよう。真田節で出陣。進め。続々と敵が到着。こちらの兵をすべて減らしてしまうと終わりです。場外に打って出るのは、もう危険。これは、敵が大筒陣地なるものを作ってきました。この時代の大砲ですね。その位置から城門まで届くってことか。城門へのダメージの数字がやばい。強烈だな、大筒。こちらに兵があれば大筒の破壊に動きたいけど。ダメだ。簡単に外門の一つを破られてしまう。張り付いた敵部隊を倒せないまま、門が落とされる。仕方がない。こう。ここで矢沢頼綱の援軍が到着。なんとも頼もしい。城門が破壊されました。東側の城門が突破されました。こんなにあっさり突破されるなんて、開戦時は思っていなかった。
大筒陣地、やべえな。ここで正幸も特殊コマンドを使う。聖楼を作ります。大筒陣地もこの特殊コマンドで作れるっぽい。これは正幸が持つ特性、築城名手があることで、選択に出てきて、一度だけ使えるようです。聖楼の設置が完了。聖楼というのはわかりやすく言うと、三国志13に出てくる聖蘭と同じです。続きなさい。わかりにくい？兵が資材を持っていて、その場で組み立てて使う櫓ですね。正幸部隊が壊滅して、再度出陣して、同じ戦場に戻る。これを繰り返すことで、同じ戦場なら何個でも聖楼は作れるようですが、出撃時の配置がランダムなので、リスクも大きい。矢沢さんは後の戦いもあるし、沼田城も守らないといけないし、あまり兵を減らしたくないところ、危ないようなら救援で動かす予定。正幸の先方、表裏秘境で同士討ちをさせようとしましたが、敵の先方、底力であっさり解消されました。打ち消し系の先方あるなしをあらかじめ確認する必要がありますね。北側にある城門、大筒なしでは、落とすのにかなり苦労するようです。敵一部隊なら複数で倒しやすい。矢沢さん、頼みます。これは敵軍、退路を断たれて大混乱に陥る形ですが、そういう仕様はないようです。北側の城門も耐えきれなくなってきたようです。城門が破壊されました。破壊されてしまいました。我らが制す。引け。矢沢さんは敵を攻撃するため、所定の位置に戻ります。敵のうろうろ戦法。援軍を待つための牛歩戦術でもしてるのだろうか。白の薄い方を狙おうとした動きみたいですが。よし。大筒で門を破られて焦ったけど、この一連の攻撃は防げた。敵の後続はどうなってるんだろ。残りは、松平康重5500。向間薩那3200。合計8700か。正幸らの部隊は騎乗。矢沢部隊は待機。敵が我が領内に向かっております。ここで徳川家康自ら7800の兵を率いて出陣。我が軍略。あれ、もしかして結構危ないのかな。残っているどちらかの門を破られたら終わりだし。何が怖いって一番怖いのは、敵の武将の中に大筒陣地を使える武将がいるかどうかってこと。大筒陣地を壊しに行くと、野戦と同じになってしまう。あれ、なんか方向転換したぞ。そのまま来られたらちょっと困ってたんだけど。おお、さらに野襲になったぞ。知略が高いから運とは言えないけど、運がいいな。これは、3部隊包囲で簡単。
家康の部隊との合流を図るため迂回しようとしてるんだな。っていうか、全然合流になってないじゃん。家康部隊が遠すぎる。しかし、この兵の多さは厄介です。混乱をさせやすい戦法を持つ武将がいればいいんだけど。そう簡単に野襲は続かないか。黒人衆が敵援軍に来ています。この場外に配置されて兵を減らされてしまうのは辛い。正路を作ろう。こういう形だとどうってことはなかったか。矢沢さんが700ほど減らしてしまったけど、ほとんど城門も削られることなく勝利。兵を城に戻し、家康の到着を待ちます。あれですね、家康さん。今回はらしからぬ戦いをされたんじゃないですか？もうちょっと、まとまってきた方がいいと思います。とは言っても、家康は部隊自体が強いから大変そう。今回は上田城から正行一部隊だけ出してみた。敵は黒人衆が援軍で来ています。そして正路を設置。おっと、間違った。なんで城門開けちゃってるの？くらえ、真田不死3人の攻撃。いいぞー、正路を含めて全ての櫓が攻撃してる。門越しで部隊を攻撃されてしまう時があるから、ごちゃごちゃといじっています。ダメージをもらう時と、もらわない時があり、どうやればもらわずに済むのか、はっきりとわかっていません。門の耐久が半分を切っています。これであと1万でも敵が来てたら門を壊されてますね。なんとか家康を撃退。上田城の戦いを終え、騎乗する矢沢頼綱。そこへ、次は上杉襲来の報告。沼田城に7000、上田城に4300。上田城はなんとかなるけど、沼田城が危ない。沼田城の兵数は1000も満たない。沼田城北側の陣所に間に合うかどうかの戦い。相も変わらず、沼田城攻略の上杉軍先鋒は甘かす影持ち。幾度となく、この陣所で頼綱と戦っています。上田城の戦いをしながら、正行は上田城東側の要所に陣所を作っていました。これは、頼綱さん、陣所に先着しそう。これは、上田城東の陣所における真田軍と上杉軍との戦い。どうってことはない。
そして、沼田城北側の陣所での戦い。この上杉についてくる黒人衆がまずい。倍速でわかりにくいけど、不利な時の BGM です。武将が門を守っていないと、あっさりと落ちてしまう。素早く引いて門を守らないと。やったか。さすがは矢沢さん。上田城に来ていた上杉軍残りの一部隊。これは上田城で野襲になり、正幸があっさり撃破しました。しかし、沼田城、これは全部まとまって来られるときつい。と思いきや、一部隊は迂回で遅くなりそう。そして、合戦。しかし、結局一部隊ずつ相手にすることになり、矢沢さんの敵ではなかった。この上田城、そして沼田城の戦いの後、しばらくの間、敵同士が争うことになり、この地方は静かな時を刻みます。そして、いずれは今回とは比較にならないほどの、大軍が押し寄せてくることになるでしょう。その戦いもできればお見せしたいと考えております。上田城の兵が増えると、場外で戦うなど、戦い方の幅も広がるのではないでしょうか。ということで、今回はここまで。では、またねー。